はい、こんにちは、中年オタキです。前回はね、1500円でね、ジャンクのカメラを購入したという動画を紹介しましたけど、今回もちょっとカメラネタになります。今回はね、以前グダグダの動画でもね紹介したカメラです。これね、 EOS650 っていうカメラになります。これね、ヤフーオークションで、もうレンズ付きですよ、レンズ付きでね500円で購入しました。でね、電池を入れただけでね、全然普通に使えるカメラだったんですね。ちゃんとシャッターも切れてますし、もうすでにねフィルム5本ほど撮ってね、ちゃんと撮れることも確認しました。まあこんな感じでね、自分の息子の写真とか公園の写真とか撮ってまいりました。非常に写りがいいです。でね、このカメラね、実はね、EOS シリーズでね初めて量産されたカメラになりまして、発売当時の価格はこのレンズ込みでね11万8000円しました。11万8000円したカメラがね、今ね、ヤフーオークションで500円で落札できるというわけなんですね。シャッター速度はね最大で、2000分の1秒で、プログラムオートと、絞り優先、シャッター優先、デプス優先って言ってね、深度優先 AE っていうのも使います。深度優先っていうのはね、この辺からこの辺までピントを合わせてくれよっていうね、モードでしてね、まあ言うたら被写界深度をコントロールするっていう、まあ、高度な技術になります。それでですね、まあこのカメラの実は弱点が2つほどあります。まず1つはね、これもねちょっと汚れてるんですけど、これシャッター膜、汚れてるの分かるかな、シャッター膜が汚れるんですよ。でね、このぐらいだといいんですけど、あんまり汚れるとね、シャッターが固着して動かなくなったり、最悪の場合はねシャッターがバラバラになります。これは実はね、これね、これ100均で売ってるライターオイルなんですけど、これをね綿棒に染み込ましてね、一生懸命拭いてやるとね、オイル取ることができます。実はねこのカメラもね、ちょっとオイルで汚れまして、清掃した後です。まあまあね、ちょっとずつ出てきてるんですけどね、全然普通に使えます。で、弱点がもう一つ、もう一つはね、露出制御がねちょっとアンダーに出るんです。これね、素人の人から聞いても分かんないんですけど、露出がアンダーに出るっていうことは、簡単に言えばね、目で見るよりも暗い写真が撮れてしまうっていうことなんですけど、これネガフィルムでね撮るとね、結構致命的なんですよ。ネガフィルムっていうのはね、露出オーバーには強いんですけど、アンダーには弱いんですね。で、このカメラをもし購入された方はね、この EXP コンプっていうボタンがあります。これを押して、でね、露出制御をね、おっと露出制御をねプラス1ぐらいにしてね撮ることをお勧めします。これね、ネガのフィルムはね特にそうなんですけど、アンダーに弱いんで、でプラス1で撮ることをお勧めします。で、このカメラはね、利点がいくつかあります。まずね、レンズが EF レンズで、現行の EF レンズが使えます。で、この時代のレンズを含めるとね、 EF レンズって、ね、中古で非常に安く売ってます。それともう一つね、これね、これストロボ内蔵ではないんですけど、キヤノンのね、EZ シリーズのストロボが使えます。 EZ ストロボを使うことによって、プログラムオートまたはこちらの、わかるかな、これね、四角いマーク、全自動モードで、オートストロボ撮影ができます。これ本当にね、簡単に手軽にね、ストロボ撮影ができるんですよ。で、実際にね紹介します。この辺ね、この辺ね、これね、これうちの次男をねオートストローブで撮影したものになります。これね、ガイドナンバー 30EZ300EZ か、スピードライト 300EZ っていう写真、ストロボで撮ったやつなんですけど、結構ね明るいレンズで近づいて撮ってるんですよ。で、
これでなおかつ露出オーバーになってないということは、ストロボが現行してるっていうことなんですね。全力でフラッシュを投影してないと、ということでね、非常に高度な、ストロボ撮影ができます。内蔵ストロボはね、だいたいガイドナンバーがね12とか16とかなんですよ。で、その倍ぐらいの出力のストロボがね、ヤフオクでね500円とか700円で売ってるんですね。で、これを使って結構ね遠いところ、まあそうですね、アーサーカンド1600ぐらいのフィルムを使えば、バスケットの試合ぐらいはねストロボ撮影できるんじゃないでしょうか。まあちょっと明るいレンズも必要になりますけど、というわけでね、このね、あの EOS650 ね、操作性も非常にいいですね。見た目もかっこいいですね。非常におすすめです。で、オートフォーカスのカメラの第1号になります。これね、オートフォーカスの能力はもちろん現行の EOS シリーズにははるかに及びませんが、スナップ撮影とかね、風景撮影、日常の撮影にはね十分使えます。で、まあ、マニュアルフォーカスリングもついてるんで、マニュアルフォーカスで、撮影することももちろんできます。これね、マニュアルフォーカスとオートフォーカスを切り替えるスイッチもついておりますね。このレンズにはついてないレンズもあります。ついてないレンズはね、EF100-200F4.5A と書いて A っていうマークがついてます。この A っていうマークがついてるレンズはオートフォーカスでしか使用することができません。まあそうですね、スナップ撮影とかには十分オートフォーカス、まあ、この当時はね本当にびっくりするぐらい早いオートフォーカスって、これ確かね1986年か87年ぐらいにね、発売されたカメラになりますけど、非常に、鮮烈なデビューを飾ったというのを覚えております。ぜひおすすめです。まあ、以前の動画でもいろんな動画でね俺喋ってますけど、フィルムで残さないとね写真は未来に残りません。富士カラー100年プリントっていうね宣伝を以前してたんですけど、富士カラーはねカラープリントをね100年持つよっていうね宣伝だったんですね。でね、デジタルの写真っていうのは、まあ、まだ始まって間もないわけなんですけどね、100年保存したっていう記録はありません。まあいずれねその長期間保存できる技術は開発されるんではないかと思いますけど、この間ね富士フイルムがテレビコマーシャルでこんなやってましたよね。デジタルのデータは壊れやすい、まあ、富士フイルムも認めてるわけなんですね。デジタルのデータ壊れます。だからアナログで残しましょう。アナログで残して、未来に写真を残しましょう。子供が大きくなった時に写真がないよなんてことにねならないように、皆さんアナログの写真を残してほしいものです。フィルムはね北村とかで1本300円ぐらいで売ってます。で、現像とプリントは安い店だと1000円ぐらいでできるんじゃないでしょうか。で、最近ね自分でねお家でプリンターでプリントしたりする人もいると思いますね。まあこれね実はプリンターでプリンターをしたアウトしたうちの次男の写真になりますけど、もうね仕上がりがね全く違います。もうね艶からね黒の締まりからね、わかりますかねこれ、もうね現物見たらねネガから、プリント屋さんでプリントした写真はねもうまるっきり仕上がりが違います。おまけに長持ちします。こういう風にねこれ100均のやつですけど、アルバムに入れるとね100年持ちますから。実際にね我が家にはね白黒ですけど、うちの親父の赤ちゃんの時の写真が残ってます。うちの親父はね1940年生まれです。今何年だ、2017年だから何年前だ、77年前か、77年前の写真がねほとんどね劣化することなく残ってます。まあ光とかに当てたりしたら劣化しますけど、まあこんな感じでね閉じておけばねフィルムの写真、アナログの写真はものすごく長持ちします。実際ね坂本龍馬とかのね写真も残っちゃってますからね。デジタルの写真は消えますよ。なぜかというとプリントアウトしてもこれはねインクだからです。これねインクで印刷してるんですよ。インクっていうのはね消えることは皆さんご存知かと思います。顔料インクでもね徐々に消えていきます。実際うちに置いてある15年ぐらい前にプリントした写真もう色褪せちゃって見れるもんじゃありません。そんなわけで
ぜひアナログの写真をおすすめしたいです。じゃあ今回はね、500円で購入しました。まあ、送料込みで1200円ぐらいかな。完全に動く EOS650 の紹介でした。レンズ付きですよ。レンズ付きです。このレンズのね、写りはどのぐらいかっていうと、実はこのレンズちょっとカビてるんですよ。他の動画でね、カビたレンズで写真を撮ってみましたっていうね動画を紹介しておりまして、まあその時はね、このね EOS1 デジタルにね、このレンズを装着して写真を撮って作例を作ってありますので、まあそちらも見ていただければと思います。安いカメラを買ってアナログ写真を撮って未来に写真を残しました。最後までご視聴いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。